今回は王家の谷ルクソール編です。ついに来ました王様だらけのエリア。ちょっと言い方雑だけど、間違ってはないか。またすんごいとこに来たよね。エジプトって本当にすごいの更新頻度高いよね。毎回スケールがおかしいんだよね。で、今回は夕暮れのルクソール神殿に王家の谷、そして現地スーパーでのショッピングも見どころたっぷりでお届けします。それではレッツゴゴー。船はついにルクソールへ到着と、その前にツアーあるあるのバクダカジュエリー店に立ち寄ってからルクソール神殿へ向かいます。でももうバスの中からすごいです。ルクソールは古代エジプトの都テーベとして栄えた場所。王家の谷やカルナック神殿もあるエジプト観光の中心ともいえるエリアです。このルクソール神殿は紀元前14世紀頃アメンホテプ3世が築き、後にラムセス2世たちが増築した神殿。しっかり大きいのにどこか威圧的ではなく落ち着いた風格があります。夕焼けの柔らかい光に包まれると、その大きさもどこか穏やかに感じられました。しかも日が落ちるにつれてその表情がまた変わります。夕景の優しさから夜のライトアップへ。何千年も前の神殿なのに暗くなるほど輪郭が浮かび上がって、むしろ存在感は増してゆく。ただ大きいだけじゃない。この場所には時間そのものが静かに積み重なったような悠久のスケールがありました。船に戻った後は夕食をいただいて、船内でベリーダンスやタヌーラダンスのショーも楽しみました。そしてこの日は停泊中の船でそのままもう一泊。翌朝は和朝食で元気をチャージして王家の谷へ向かいます。王家の谷に到着。ここは新王国時代のファラオたちが眠る谷で、ツタンカーメン王の墓が見つかった場所としても知られています。荒々しい景色の奥に王たちの墓が点在しているのも見どころ。まずはこのカートに乗って谷の奥へ向かいます。すごい速い。そしていきなりツタンカーメン王の墓からスタートです。今回はツアーの10分間貸し切りで見られるというかなりありがたい展開。若くして亡くなったことで知られるツタンカーメン王は古代エジプトでも有名なファラオの一人。
この墓は黄金のマスクなど数々の副葬品が見つかったことで世界的に知られるお墓となりました。中に入ると壁画はまさに教科書で見たあれ。思わずこれこれとなる空間でみんな夢中で撮影していました。しかもツタンカーメン本人のミイラまで展示されていて、この後お見せします。申し込んでいたオプショナルツアーでセティ一世の墓にも入ります。セティ一世は新王国時代を代表するファラオの一人で、ラムセス2世の父としても知られる王。この墓は王家の谷の中でも特に美しく、規模も大きい特別なお墓として知られています。確かに内部は美しい壁画で埋め尽くされていて、とても豪華な空間でした。とはいえ大きいし暑いしでじわじわ体力を持っていかれます。絵がすごいね、くっきり残ってる。ふっくらしている。うんうん、立体的ふっくらうんうんね。日々に足ついてるね。本当やな。まさしく打足だね。ね、この頃からあった。赤ペン修正が本当だ、赤ペンで修正入ってる。配られたチケットでは見学可能なお墓の中から3つまで選んで入ることができたのですが、僕らは一番豪華とも言われているセティ一世の墓を見てすっかり満足。この後は無理せず敷地内のカフェでゆったり過ごしていました。ちょっと疲れたので休憩中です。王家の谷でお茶をするってこれはこれでなかなかの贅沢ですよね。絵面がすごいね続いてやってきたのはハトシェプスト女王総裁殿。紀元前15世紀頃に建てられた女性ファラオハトシェプスト女王のための総裁殿です。岩山に溶け込むような作りが特徴で、これがまたかっこいい。ゲームの世界みたいです。王家の谷周辺でもひときわ目を引く存在で、女性ファラオの時代を今に伝える貴重な遺跡です。
行きますか。うん。具が入っている。ちゃんとくるみ、東北を思い出した味がします。ジャパン。爽やかで美味しい。めっちゃ美味しい。そしてメムノンの胸像の横の売店でショッピング体験です。せっかくなのでエジプトっぽい T シャツを買おうと値段交渉してみます。生地が日焼けしてるから安くしてと言ってみたものの、なかなか手強い。210. 25. Yeah, my friend. لا my brother. Okay, brother. 7. Okay, 7. Okay. それでも最後はしっかり割引してくれました。毎度ありです。そしてカルナック神殿へ向かう前にランチです。この日はペンネのミートソースに温野菜というちょっと安心感のある組み合わせ。こういう見慣れたご飯はやっぱり落ち着きます。カルナック神殿、紀元前2000年頃から長い年月をかけて歴代のファラオたちが次々に増築を重ねた古代エジプト最大級の神殿複合体です。その分とにかく規模が大きい。ルクソール神殿とはスフィンクス参道で結ばれ、共に古代テーベの信仰を支えた存在なのですが、広すぎるし厚すぎるし、もう終盤の僕らにはかなりハード。ここでついにツアー内でも途中離脱する人が続出です。正直すごいんですが、それどころじゃないです。それでも大列柱室や塔門の大きさはやっぱり印象に残りました。観光半分修行半分、いや修行7割ってのが僕らの感想です。そしてこのタイミングで突然夕方のカイロ行きのフライトが後ろ倒しに時間変更。出ました、エジプトあるあるです。昼間は暑いからあまり働きたくないみたいな国民性があるとかないとか。突然時間が空くことになったので、添乗員さんが皆さんにヒアリングして地元のスーパーへ立ち寄ってもらえることになりました。これまで一度も買い物できる機会がなかったので皆さん大喜び。さっきまではあれだけぐったりしていたのに、お店に入ると一気に復活です。ここぞとばかりに買い物熱を注ぎ込みます。もう水を得た魚のように動き回ってテンション爆上がり。それを見た添乗員さんから「皆さんカルナック神殿より喜んでません?」とツッコミが入るほど。そういう僕らもばらまき用や自分ら用のお土産を買えて大満足でした。この後のルクソールからカイロへのフライトまで時間ができたため、本来はカイロに着いてからホテルでの夕食の予定がルクソールで夕食をいただくことに。
案内してもらったのはホテル内の高級感あるレストラン。旅行中一番いいレストランだったようなので、そこはちょっとラッキーでした。が、その後がまた大変。飛行機を遅れて夜9時発、カイロ到着は10時半。さらに着いてからは荷物がなかなか出てこずで、しばらく待ちぼうけ。結局1時間以上待ってから荷物を受け取れました。ホテルに着いた頃にはもうすでに日付が変わっていました。みんな急いで部屋に入り、またもや慌ててさっさと就寝しました。次回はカイロで大エジプト博物館を見学し、ショッピングモールにも立ち寄る滞在最終日をお届けします。オープンしたばかりの大エジプト博物館では、あのツタンカーメンの黄金のマスクや数々の財宝にもご対面。圧巻の大階段や見応えたっぷりの展示もお見せします。最後の見どころ、大エジプト博物館編もぜひご覧ください。